敵が大軍である方が燃えるわい。秀忠をここで集めつけろ。三成殿の助け殿、真田の北軍略、天下に知らしめましょう父上。こんな小次郎一気に踏み潰してくれるわ。愚か者め、上田城を甘く見て、雪村手はず通りな。敵将を討ち取ったり。お見事でございます。共に義なき徳川を打ち破ろうぞ。ちょっくら暴れてやるか。押し通るまで。私と雪村、そして三成で火の世を築くのだ。火の前に敵はない。勝利を、勝利を。敵将討ち取ったり。その調子だ、行こうぜ雪村。次の敵は誰だ。なんとでもお相手しよう。真田の戦、これに見よう。この戦に勝ち、友情を貫いてみせる。そして関ヶ原に勝利する三成殿と火の世を作る。よしてまいる。早く攻め落とし、関ヶ原に駆けつけるぞ。天下の分け目の戦いに遅れるわけにはいかん。敵将討ち取ったり。わしの若い頃を思い出すの。敵の要所を抑えるぞ。とお見受けいたせ。敵将討ち取ったり。お見事でございますな。兄上、申し訳ありません。真田の戦、これに見よう。
ち取ったり。そなたの犠牲、カネツンが見届けた。風を切ったとて無益なことよ。いざ尋常に勝負。敵は混乱している。一気に攻めるぞ。この分では関ヶ原の決戦には間に合わぬな。さすがは真田よ、親子ともにやりよるわ。進め、上田城を力押しで押し潰すのだ。このままでは父上に向ける顔がない。行け。とにかく真田親子のどちらかの首を挙げれば秀忠様のメンツも立ち、軍を関ヶ原に進められよ。正幸、敵を殺しても構わぬ。頼む、一人だ。押して参る。勝て。関ヶ原で次の家康を討ってくれ。私と雪村も上田でお前の勝利を祈っているぞ。敵将討ち取ったり。そなたの犠牲、兼津軍が見届けた。正幸滅様、真田も滅。忍びか、こしゃくなまでを。苦労してるみたいだね。忍びは俺に任せな。さつ。影は消えぬ。より深くなるの。ございます。影が闇を彩る。
決めろ。深追い無用。なんという戦いぶり。あのある武士とお見受けいたす。敵将を討ち取ったり。その調子だ。行こうぜ雪村。
破れたというのか。必ず貫き通してみせる。